今後そういう社会が生まれますよっていうことで、もう、生まれると思います。もう僕はこれで今回はっきりと分かりましたね。まあね、格差が広がるんですよ、急速にね。まあ、その中でも、まあ、ベーシックインカムの話も出てるけども、まあ、でも、それもね、別に贅沢を、まあ、できるようなもんではないですから、もちろんね。そうそう、カピさんと僕って、なんかその辺の、なんでしょうね、まあ、富の再分配とかって結構関心強いのかなとは思ってたんですよ。経済的なことですか。まあ、弱者救済で、まあ、これを言うとね、あんまり左かとか言われがちななんかテーマですけれどもね。なんかやっぱりその僕なんかも資本主義の限界みたいなこと結構興味があって。まあ、緊縮っていうか、その緊財務縮真理ね。教が財務世の心理。中を、世界を全て支配してるんで、まあ、その人たちの言う通りのあれしかできないでしょうね、その福祉の充実しか。それは結局どういうことかっていうと、泉房穂さんが言ってるような幼稚園無償化とかにすると。で、泉房穂さんとか令和の、まあ、ちょっとずる賢いところは、まあ、国債発行すればいいでしょうって。それだから負担ゼロで、ね、積極財政論。積極財政でやれば、誰も負担しないで、誰も苦しまずに、奨学金も全部チャラになるって言ってるけど、それはちゃんと内閣に入った人にが言うべきだと思まあそうですね。う。それ今言って、内閣が実行するのは、実際その無償化にはしますよ。無償化はするけど、積極財政ではない無償化があるんで、そうです結局はね。社会保険料がガンガン上がっていくっていそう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 。だう。から、まあ、そう。維新とか令和もね、自分たちにこう身を切ってこう言うても財源作ろうとか言ってますからね。積極財政実現しませんから。積極財政にしてからそれやっ ていくも確らかわにんね。と困あ、なるるんほでどすね。って。本当だ。そう、無償化は確かにいいけいいど、けど、積極財政になしてから、本そう、当だ、国本当債だ。で全部賄うっていうのを決めてからやってよねっじゃていなう。いとそうじゃ国な民いに負と、担がね。で、それで結局何が起きるかっていうと、やっぱりそういう社会保険料を、まあ、ガッパガッパ引かれても子供を作れるっていう経済的な強者がだけが子供を作って、エリートだけが子供を育てすると。で、それ以外のあぶれた人たちはもう子供を作ったら地獄の社会が、地獄の人生が待ってるっていう、作れないっていう状態ですね。今それがどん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 加速化してると思います。そうですね。なのにね、少子化対策、子供をもっと増やしましょうみたいなことをやったりとかしてね、もうめちゃくちゃなで、話です僕よ。が、そうですね、少子化対策、崔さん何がいいと思いますか？あれ結局なんかさ、その生まれた分だけお金ドーンと渡すみたいなね、1000万渡すとか、ああ、なんか1000そういうの万あとりかますね。けどね、話で聞いてて、まあとにかくお金の問題ならお金渡せばいいしね。そう、毎年100万円ぐらいかかるそうです、子供育てるのに、子供の教育するのに。小学校とか中毎学校とか、年。ただ、そうです、ただって言われてるじゃないですか、要するにそれ税金だから。で、あれ、コストで割ると100万前後らしいですね。実際、先生が人件費があるじゃないですか、学校の維持費とか、幼稚園の維持費とか、幼稚園の先生の給料とかね、保育士さんの給料とか、で、全部そういうのを考えると、もう大概大体100万から120万の間らしいですね。で、子供が18歳まで生きるとして、18002000万。ああ、1800万ね。2000万。だから2000万渡しちゃって、無償化やめちゃえばいいんですよ。で、先生好きなところに行かせりゃいいんですね。そうまあ、するとそれ。先生たちも、うちに来てってすごい頑張るじゃないですか。当なる然ほ先ど。生たち給料もらえるんですよ。人気のある先生は、制度が集まりますから。お金を払うのは生徒側なんですよ。親側でしょ。親が2000万ポンと入ってきてるから。
それをどううまく使いこなすかっていうのが親の腕の見せ所じゃないですか、うん、で先生はじゃあどれに誰にしようか、素敵な先生とに出会いたいよね、そういう子育てが僕はいいと思います。お、出た、先生格差だまあ先生こそやっぱりそんな確実なことを教えちゃダメでしょう。まあでもなんか先生こそ競争社会の中で生きないと。ああまあね、先生のね、その業公務員の業界は競争がねちょっとね。うん英語の教育なんか明治時代とそう変わんないことやってますからね。そうですね。そうだと思います。それは国際的に競争力なくなりますよね。これでも結局医者もそうなんですけど、全国のサービスの統一化なんですよね、それって。でもだからその統一する必要あるっていう話ですよね。だからガイドライン治療とかっていうのももう全部同じなわけですよ。医者がやってるのはもうあれ流れ作業になってますよ、ほとんど。うん、患者裁くためにね、もう患者のね、その血液検査とかね、レントゲンとかするわけですよ、患者来たらね、はい行ってくださいって、もう患者も見ずにもうパパッと流れ作業でデータ出ると。でもう病名つけたらもう処方する薬も全部パソコンの画面に出るらしいですからね。何にも考えなくていいようにもうなっとるんですよ、大部分が。だから学校の教員もそのように、なんかもう本当にまあガイドラインですよね、言ってみたら。教えていいことがもう決まってますからね、サービスの統一。うん、だからそれを逆にちょっと先生だって、ええ、やる気出るんじゃないですか。あ、自由にするとね。いやでも自由にできるからある程度。まあでもすごいなそれ最低限のテストを受けてもらわなきゃ困りますけどね。でも俺実績、結局でも学校の先生いらないと思ってきて、だからその YouTube とかで超うまい人がさ、すごい説明すりゃもうそれで終わりだもん。そういうやり方もあるでしょうね。で、あとその白タクじゃない今流行りのシェアリング、なんだっけ、あ、カーシェアリングもと同じで、あれもその実は今まで運転好きだけどタクシー運転手にはなれないっていう人たち、たまに運転したいっていう人が自分の車使って金稼ぎできるじゃないですか、はい、先生もそういうのが多分出てくると思うんですよね。フルタイムで先生できないけど週5、6時間だと教えられると。だけどその5、6時間は命かけてやりたいっていう人が出てきて、まあ、面白い教育がサービスが生まれると思うんですけどね。これでも、まあ、教員って言うてもさ、どれだけ頭がいいとしてもやっぱり、その人間性の部分がね、本当はねすごく大事なんだけどもね、そうです。まあいろんな悪いことするから、本当に、悪いことする人もまあ出てくるままでもいますしね、まあまあね、だからまあいろんなあれが出てくると思います。とにかくやっぱりサービスをきちんと受ける側がお金をきちんと払う、はい、今そのサービスを受ける側にはお金がなくて、サービスを提供する側にお金を政府はばらまくんですよ。そうするとくださいくださいくださいってピチクパチクこうロビー活動する人が出てきて、そっちが本業になっちゃう、まあ、組織票ですもん、公務員なんか組織票。それがその人たちの仕事になっちゃうとダメでしょ、うんうん、その人たちサービス提供があってのはいかに良いサービスを作り上げて、そうですよ、もう世界最高峰の、教育に ね、成果物を相手に渡してあげたい、ね、うん、そのために時間使ってもらわなきゃいけない。だからお金はもうサービスを受ける側が持ってる、それが一番健全だと思いますね。本当そうなんですけどね。まあ、大企業とかね、公務員とかがね、やっぱりその給料ちょこちょこ上がるんですよね、なんか知らんけど。その辺は大企業なんかはあれですよね、その法人税を引き下げみたいなことね、ちょこちょこあるんですよね。あれがよくわかんないですね、やっぱりまあ組織票のためなのかなと思って。そうですね、国民が貧乏だとダメなんですよ、絶対ダメなんですよ、
国民が金持ってると世界中の企業は来るんですよ。なんでかっていうと、うちの差別使ってくださいってよ、もう商売の基本じゃないですか。金持ちのとこに商売人っていうのは来るんですよ。そうですね。だから貧乏になっていけば貧乏になっていくほど良い商売人っていうのはいなくなっちゃうんですよね。まあでも結局でもそれももうなんか別に物に関しては欲しいもんないかんね。僕たちもう全部便利なものは出揃ってるから、その問題もちょっと出てくるんですよね。その辺は経済を回そうといても別に欲しいもんないし、どうやってその需要を作るのっていう、別に人間の能力が高くなったとてそもそも新しい製品を求めてないっていうところもあるっちゃあるんですよね。でも、すでに現在は幸せいっぱいの社会ですね。だって蛇口ひねってお湯出るとかってもう普通ちょっともう夢の国ですからね、すでに、日本は特にそれ飲めちゃいます、それがね。そうなんですよね。だからまあベーシックインカムの話が出てくると、まあクリエイターの世界になるとも言われてるんですよね。ベーシックインカムになると、まあ結局みんななんか創作物作って需要を作るしかないみたいな、あとはもう合理化全部図ってね、やってくれればいいんで、その食品にしても、もうだって本来人間さ便利にね楽するためにいろいろ開発とかしてきてさ、本当はもう仕事しなくていいはずなんですよね。ここまでいろいろ合理化というか機械化かな、図られてたらね、本当はね。まあでもなんか経済を回さないといけないというその資本主義の絶対ルールがあるんで、なんか無理やりなんかとにかく働かないといけないと、なんか作らんといかんのですよ。新しいものを絶対に出ないとあかんのですよ。なんか知らんけど、もうみんなもう満足してるのになんか作らんといかんということで、もうろくでもない課金ゲームとか作り出してですね、もうええと。だからもう教育もいらんもんね。だからそこまでなんか賢くなくても良くなった。だって医者だってそうじゃん、ガイドラインに沿うだけだもん。別に賢くなくていいんだもん。それはでも結構まずいと思いますよ。まあまあ賢さ取り除いたらあかんけど、財産のレベルであればいいかもしれないですけど、本当におバカさんっていうのはやばいですから、まあ、だからそういう人はもうメタバースの世界に行ってもらって、もう脳プカプカ状態でいいんじゃないかなと思うんですけどね。いやでも実際そういう風になりつつありますからね。いやだからさっき言ったみたいにエリートしか子供が作れなくて、そうじゃない人たちはもう一人で勝手に死んでいってくださいっていう社会、はい、これは結局のところそういうなんていうのかな、優生思想じゃないですけど、バカは滅びろって言われてるような感じがしますね。そうなんですよね。その中で僕が生き残れるかと言われたらそれも疑問なんですけれども、まあでも本当にもうそうなってっても僕はいいかなと思ってるところありますけどね。もう多分多くの政治家口に出さないだけで、そうこれ今国会議員やってる人はみんなそれ思ってると思う。口が裂けても言えない、そんなことは昔から思ってると思うけど昔から思ってると思うけど、多分これをちゃんと口に出して言ったのは国会議員、まあ、もいるんですか、立花孝志さんぐらいです。ああそっかそっか、あの方はね、ぶっちゃけちゃう、いやだから結局その昔はさ労働奴隷のようにこき使うとね、低賃金で、それはでも今それ機械ができるようになったんでしょ。だからもうその機械の分人いらないのはもう事実だから。はい、もう人いらないわけですよ本当は。その大部分がその機械に置き換わったんで、自然の流れでもあるというか、そうですね。山口組が誕生した時と同じ状態です。あ、それちょっとわからないな。面白いでしょ、山口組っていうのは二役労働って言って、その船から200
船の荷物を陸に上げる仕事をしてた、重労働なんですよ。重労働だと思います。まあその腕っぷしのいい人とか、まあちょっと障害があっても体がめちゃくちゃ元気だったら、まあ、大活躍できた業界、まあ、農業なんかもそういうところあるんですけどね。で、その仲介をやってたのが山口組って言われてるんですよ。ああ、出た、仲介。で、クレーンができて、コンテナができて、もうその人たちいらなくなったんですよ。はい、解雇ってなった時に、仲介の人は、おい、お前ら、俺たちをこき使っといて、どうするつもりだって怒られた。で、山口組の人は、あ、ごめん、ごめん、ごめんって。ちょっと荷主さんと相談して、機会になったけど、あなたたちの給料出しますよと。働いてくれたから、今まで。だから、荷主さんたち、この人たち、お金払ってくださいと。ああ、分かった、しょうがないねって払うわけです。そういうところから始まったヤクザ稼業。全然悪くないですよね。まあでももと結もと構。やっぱ腕っぷしは強いから、やっぱりちょっと暴力のあれに商売になってくるんですね。そう、それで、その時にお金払ってるから、払っとるやろうがと。払っとるからには、お前らね、喧嘩強いやつとか、体で頑丈なやつばっかりいるから、ちょっと、荷主さんの嫌いなやつ殺してきてくんねって。そんなそことこも。からそういう裏社会が始まったって。で、みかじめ料ですもんね、昔はずっとそれが、ビジネススタイルが。だから、そのやっぱ機械化がそういう社会っていうのを生むんですよね。そのあぶれちゃった人たちどうすんのって。そうなんですよね。で、お金の力で何かしようか。で、お金の力で何かするけど、その人たちにただ飯暮らすのはもったいないから、なんかしら何でもいいから仕事してくんねって。でも、まあ体を動かすことしか知らない、文字も読めないような人たちだから、何もできないですよ。ああ、あいつをぶん殴るぐらいだったらできますよ。行ってきますっつって。まあそういう商売になっちゃうんだ、闇の。これ今ネットで起きてる気がします、僕。ああ、ははははは。やっぱ持て余してますね、エネルギーをね。で、な政ん治家のか。人が、ちょっとあいついじめてきてくんない？ネットでバーって攻撃するの。で、その人たちはもともと、まあ、あんまりこう、なんていうのかな、ロボットでもできるような仕事をさせられてて、ロボットに取り替えられちゃって、まあクビになるなり、次の再就職うまくいかないなり、まあ生活保護もらうなりしてる人たちがわーっと出てきちゃって、それを、ああ、じゃあ生活保護の専門のうちの政党がなんか食わしていきましょうって、嫌なやついるからあいつを攻撃してくれ、あそこでデモでずっと10日間ぐらい座り込みしてくんないですかっつって、まあそういうのやってる人たちがっていう。そうですね。なんか本当にエネルギーを持て余してるというか、 なんか例えば筋トレとかね、結構やってる人いるんですけど、あれ本当はすごく無意味なことで、そのエネルギーをなんか、ね、農作業で生かさればね、いいのになぁとか思ったりするわけですよ。この反復運動とか、このなん、まあそれね、自分を鍛えるっていうことはそれは分かりますけど、そのエネルギーもったいないなぁとか思うんですよ。その無駄やなぁみたいな。生み出せるのにな、なんかを、みたいな、その労働力で。まあ本当に人間は、なんか暇つぶしをしてるだけというか、ね。まあ、だから哲学者もね、人間いずれは暇つぶしに苦労することになるよっていうふうに予言されてた方もいてね、もう今本当に必要な仕事をちゃんとできてる人ってどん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 減っていくと思いますよ。ほとんどがいらないものを売ってますからね。
だからうつ病にもなりますよね。そのやりがいもないし。まあまあこの辺の話はってもしてみたかったんですよね、ちょびっとね。あとはその少子化やっぱ子供です。あ、子供、家ですね。家というのはどういう話題ですか、それ。要するにその子供を一人増やしても狭くならないスペース、雨風しのげて暖かくて心地いい空間、友達呼んでも恥ずかしくないような家具が揃ってる、家電がある、そのベースとなのが家で、ちっちゃいワンルームの家で夫婦で子供一人育てるなんて相当大変、喧嘩しますよ。できないことはないでしょうけど。やっぱり寝室、子供用の寝室、親の寝室、居間があって、で、もう一つお母さんとお父さんのなんか書斎みたいのがあるっていうのが理想じゃないですか。そうですね。そういう家の手配っていうのがきちんと整備っていうのがされてれば、例えばそれ、子供を産んだ人にはそういう家が無料で手に入りますよって、貸し出されますよ。20年間無料です。子供が成人するまでは無料。その後はお金払ってくださいねとか。そういうのがあれば、多分子供絶対増えると思います。確かに。子供を産んだ方が家賃がタダになるから、そしたら給料安くたっていいじゃないですか。そうですね。で、家なんか今子供、どんどんその昔の人たちがいなくなっちゃって、空き家が増えてる状態でしょ。めっちゃ増えて田ま舎すは特にね。そうなんですよね。で、そういうところはもう、それこそ積極財政で国債発行して、業者さんに内装クリーンそうとでかす内よ。装の人たちに、大工さんがまだ生き残ってる今だから、それを内装全部きれいにしてやってもらって、そういう人たちに住んでもらうっていう。若い人たちだから別にね、ちょっとマンションとかぐらい、街に一歩出ればいきなりショッピングセンターに行けるっていうところじゃないけど、若いからこそちょっと離れたって楽しいでしょ、そういうところ、街に行くのが。そういう家の、か、あの昔の古い空き家の利用方法っていうのを、まあ国ぐるみでやって、そういう街でやってるとこあるんですよ、一い部。や、僕もその辺ドキュメンタリーを見ます。やってみるとこもありますよ。有効活用とか。そういうのをもう国で全体でやればいいと思うんですね。まあ家住むとね、ころが大事。あんまり予算動いてないみたいですね、そこはね。割り当てられてないから。そんな、そんな外国人呼ばなくたって、若い人たちがそれで子供どんどん産むと思いますけどね。でも本当にもう今なんか僕家なんてもう本当コンパクトなもんでいいと思うんですけれどもね。まあで一も人でもね。家族になるとまあちょっとね、どっしりしたいもや、のが一人必要だにったならるワけンルーど、ムでも全然贅沢ですよ。もう今なんか最近もう気球みたいなの膨らまして、中からスプレーかけたらカチンコチンになってみたいな、なんか見た。めちゃくちゃあれいいやんとは思っ一て。人だったら最高ですね。そう、最高ですよ。もうどこにでも住めるし、気軽に。なんかでも昔の家って木造で、まあ火事になりやすいっていう大変な面もあったけど、あの壊しやすさって言ったらいかんかな、なんでしょうね、今ちょっとどっしりしすぎて、逆にもう解体にものすごい予算がかかるとか、もう尋常じゃないくらい、家潰すだけでももう500万とか当たり前でしょう、もう多分あれ。だからその廃棄にたくさんまたね、かかるみたいだし、だからもう東京のあの都会のあのビュッダーッと高層ビル、もうあんなもんさ、老朽化してきたらさ、でっかい地震で壊れてくれた方がそのビルの所有者とかありがたいわけですよ、はっきり言って。確かにね。そんなもん、自腹でそれ解体してそうさ、ですよ、リそんモーなトもんすやりるたくないし。ですよ。今も僕のその田舎にもそのあるんですよ、いくつか。なんかそういうもう無人のでっかい建物とかさ、
まあ、老朽化で無人なんだけど、ずっと放置してあるんですよ。誰も壊さないわけですよ、それは。まあ、それはもう地震待ちなのかなとか、なんかそう思っちゃうわけですよ。では今、そのインフラの作り直しの時期が入ってきてるわけですよね、水道管にしても。ね、トンネル入ったら屋根がボーンと落ちてくるとか、もう恐ろしいことになってきてて、あちこちでそういうことが起きかねないみたいなね。そこはもう積極財政でええやんと思うわけですけどもね、本当に。何もなんか生み、なんか、生み出さない部分でもあるから、新しく作り直すだけだから。まあ、それこそその投資家が嫌がるんですよ。あそこは嫌がるんですか、投資家が。積極財政やると、要するに株が薄まるって言って、株をその増やすと株価って下がるじゃそうでないすですね。か。だからお金も増やし続けると薄まってくるんですよ確ね。かに。だからその価値が下がると、今までね、投資家の人たちは1000億円持ってたのが目減りして800億円の価値しかなくなるから、もっと減らせと。金をどんどん絞り上げて、付加価値をもっと上げてくれと。そうすると、確かに。1000億持ってたのが1100億になるじゃないかと。もうそりゃそうだ。だから、その増やしてくれるなと、金は。もうインフレが大嫌いなんだね。金持ちたちはね。インフレ嫌い。ね。そうですね。そういうこまあ、とです少子ね。化ね。まあ、で、上場そうしでてるす企業じね。ゃないと自分たちに恩恵ないじゃないですか。個人事業主がいくら儲かっても、その儲かった分って、投資家は関そ係のない。財布に手を突っ込むことはできないじゃん。できない、できない。だだからから潰でしたかいんいだ。会社が儲かんないとダメなんですよ。ああ、そうだ、上そう場しだ。てる会社が儲かんないと。やっぱりね、個人事業だの、中小企業はもう全部なくなってほしい願い望らがあなるいでわけす。ですもうよね、ね、やっいらぱりない。ね。もういらない。そもうりゃそうですよ。邪魔なんですよ。まあ、やっぱりそこの辺も、あれですね、資本主義の限界っていうところなんでしょうね。そうですね。資本主義っていうか、まあ、株式制度というかですああ、それね。の、そこですね。